はい、じゃあまた、はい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 、今日よろしくお願いします。なんかちょっと3人だけどね、今日はね、はい、確かに、はい、なんか久しぶりな感じしないね。いやいや、本当だね。岡本ちゃんいないのにね。岡本なんでいないの。あいつはもう仕事ぶりしますね。あ、そうなの、うん、え、なんであいつはもう仕事終わったからでしょ、まあね、うん、あ、そういうことですか。そうでしょ、うん、え、あいつはもう卒業でしょ。そう、で、バケーションで今入って、そう、まあ最高だ、もう卒業でしょ。お金が余ってしょうがない。今日は3人じゃないですよ。そうですね、特別のゲストがいらしてくれてるので。そうでしょ。でしょ。じゃあ、にわかさんからお願いします。はい、小岩井さくらプロです。はい、お願いします。はい、よく来てくれました。こんなところにね、待ちに待った、ね、ももちゃんからのあれだもんね、ご紹介っつったら変だけど、あ、分かった。じゃあ、じゃあ最後に来てほしい人を一人ずつ言ってください。その回に。ああ、それでもももちゃんがつなげてくれる人がいい。誰でもいいですか。うん、誰でもいい。だからもう分かった。何、もうここはハードル低く。誰、さくちゃん。う、違う、誰。さくちゃんって絶対面白いよ。作者面白い、ね、絶対いいと思う。強制的になんか、うん、強制でなくてしょうがなかったんでしょ。でもなんかぜひ出てほしいみたいな。で、桃子さんと一緒だったら出たいですって言ったんですけど、うん、そんな一人のがいいでしょう。桃ちゃんいらないでしょ。桃子さんも、はい、一緒にね。せっかくなんで、はい、乾杯。あ、じゃあ、あ、すいません、はい、あけましておめでとうございます。あ、よろしくお願いします。お願いします。お願いします。ようこそ居酒屋放題へようこそ。キャリーの島中です。あけましておめでとうございます。よろしくお願いします。今年はちょっとダッシュさんを多めにいきます。で、一応予定では中島啓太プロで本当に一気にです。で、女子プロも、一応大輝からいろんな選手をやろうと思っております。頑張りますのでよろしくお願いします。キャディの新岡です。今年も、上田桃子プロ、岩田博士プロを、勝ちます。今年は、ダブル賞金を目指して頑張ります。キャディの田です。今年は、武藤俊之プロが QT が良かったので、前半戦でどうにか優勝してフルシーズン戦えるように、女子プロの方は、いろんな選手を今年は担がせてもらっていくことになっています。応援よろしくお願いします。プロキャディの会話そう、もうこれでも一度はプロキャディやってみたいです。あ、本当。じゃあプロキャディじゃなく見習いキャディ。あ、バイトみたいなね。バイト目指してるぐらいの感じ。怒られるよ、怒られるよ。本当いっぱい怒られる。北海道出身です。よろしくお願いします。はい、お願いします。早速お題いただいたら、ね、キャディしてみたいって。あ、はい、それは何、スタンドバックでもさ、はい、いいけど、はい、当然選手を選べるはい、はい、誰だ。え、女子じゃなくて男子やってみたいです。はい、なんか男子のキャディさん結構女性やってる方いるじゃないですか。いるいるいる。そういうの見てて、うん、なんかやってみたいな。さくちゃんのキャディってもうイメージ全く湧かないんだけど。え、や、はい、言いたい。やっぱなんかこう、うん、いや、何番とかで迷ってたりすると、はい、いや、何も言わないです。何も言わないの。やりたいのに。じゃあ一番やりたいことは何なの、そのキャディで。いや、横で見てたい。担いで歩きたい。あ、担いで、いや、ずっと普通にその辺でやればいい、はい、別に。一人で。いや、俺一緒にやってあげる。はい、ね。あれ、なんかピンなんか渡したり、キャディーさんに。はい、あれに興味がある。はい。意外と裏方じゃないけどさ、はい、いつもプレーばっかりしてると、はい、そういうのに興味が湧いたりするよね。ああ、そうですね。はい、でも、自分の人生でやりたい中では、はい、すっごい下の方でしょ、それ。あ、まあそうですね。まあそうですね。それ俺ら仕事してんだよ。しかも20年くらいやってんの。あ、でも、桃子さんの会話見ました。あ、本当見てくれた、はい、どうだった。なんか、
すごい桃子さんの喋り面白くて、面白いよね。もちろん喋り上手いよね。はい、さくちゃんも上手いでしょ。実はさくちゃんが一番上手いから。もうこれね、なんか、うん、妖怪なんちゃらみたいな。違う、砂出しババア。あ、でも言った、妖怪砂出しババア。でもね、桃ちゃんね、俺バンカーは女子プロナンバーワンだと思ってんの。全部砂だったら多分40勝はしてる。本当だね。本当にそのぐらい砂が好き。砂を好き。砂かけババアです。まあもうババアだ。かけちゃうババア。砂だ。言ったら砂出しババア。砂出しババア。全然妖怪だよ、妖怪。妖怪砂出しババア。記憶にあって、そう喜んじゃってね、あれしょ、ももちゃんの悪口が大好きだからしょ。あ、違う、めっちゃもっと言え、もっと言えってみんな見ちゃったらしい、あれ。すごい、他の女子プロたちが、はい、でも結構好評ですよね、すごい、うん、ね、みんななんかね、ももちゃんのイメージ変わるよね。はい、聞きます。だから今日はあれよ、さくちゃんのイメージ変えていかないと。俺ね、よくね、さくちゃんが天然なのか、はい、ちょっとこれわざとやってんじゃないのみたいな言われたりすることあるから、今日はそれを見せていこう。本当なのか嘘なのか。はい、なんかさ、キャラとかさ、はい、作るとかさ、はい、あのユーコリみたいなもんでしょ。ユーコリ、ちょっとなんか、そうなんですか。サクコリ。え、なんかキャディやってて、なんだろうな、こういう仕事やってみたいとかありますか。あ、キャディ以外で、はい、逆に、はい、キャディ以外の、はい、なんか、はい、やってみたい仕事とかないんですか。トッププロ。そう、トッププロ。あの、頭だけ自分でサクちゃんに乗り換わってやってみた、はい、え、頭だけ何、自分頭が中が自分で、うん、そう、ゴルフのセンスはサクちゃんでやってみた、はい、あー、それは本当の夢だね。叶わないな。だってサクちゃんフェードなの。いや無理だ。おだちゃんはキッスイとかじゃない、スーパーキッスイの。そうなんですか。半端だ。上田さんと言ってる。上田さんとしたらストレートだよ。でもやりたいんですね、やっぱプロゴルファーになって。すごい PJ とかでも見てて、はい、こんだけ上手かったら楽しいだろうなとか、はい、思っちゃうのはあるんですね。確かに、うん、今自分で担いでも、はい、あの選手とか、うん、自分が打った球に発射されるのか、どうやって言うんだろうなとか、はい、変な話ね、自分の名前が、はい、なんだっけ、これなんだっけ、ビブ、ビブ、ポンチョ、ポンチョ、ね、ポンチョに入ってるじゃん、はい、あれとかどう思うのか。そうか、最初に俺が島中大輔ってつけてんのか。そう、俺中島啓太の時に逆から読んで島中って読もうとして錯覚を起こす。あー、なるほどね。それを啓太に塗っちゃったもん、うん、なんか中島って字が反対で俺島中じゃん、はいはい、勝手が見たら俺の名前みたいな人間だったら、本当なんかクビにしようかなみたいな顔してた。でもそれは相談を受けた。そんな入りありますかみたいな。本人か。なんか無理があるもんね。縁があるみたいなこと言ってた。でもね、本当に思った。うん、でどういう最初にさ、プロになってさ、自分の名前がさ、こうやってなんていうの。ちょっとごめんね、名前で俺すっごい一つ思い出したことがあるの。何ですか。あのね、そんなに飛ばされるんだって。俺今のごめんごめんごめん、違う違う違う、これすごいの、これすごいこと俺目の前で見たことあるの、さくちゃんの事件で。何ですか。受付してたのよ、さくちゃんが。その時に、あれ私の漢字ってどうやって書くんでしたっけ。フロントの人に聞いたの。小祝いです。いやもう意味が分からなかった。だからそれでも4年ぐらい前でしょ、うん、って言ってもさ、小学生じゃないじゃん、うん、大人じゃん、うん、どうやって書くんでしたっけって、うん、教わってたの、フロントの人に。小祝いって漢字書けなくて忘れちゃったの。なんか、はい、たまにあります。たまに、ね、難しいもんね。いやいや、違う、ね、何回書いてきたんだよ。根にチョン入れるけど、入れるかなとか、わかっ、そ、どういうこと。しょうがねえよ。何がわかんない。いや、祝うっていう字がどうやって書くかわかんなくなった気がして、うん、今も最近ないです。やっと治った。治ったです、はい、こんなことある。あるよ、これが一流の。いや、例えばキャディさんの名前、あ、中津家キャディさんしょっちゅうでしょ。はい、そうだ ね、キャディの名前わかる。はい、今ずっとやってるキャディさん。今はわかります。フルネーム、フルネームかける。書けないです。書けない。なんだね、自分の名前書けないんだもんね。え、あれ、
小畑さんしかわかんない。そうですね。で下の名前わかるんですけど漢字がわかんないです。ああ、はい。そうか。でも書くときあるじゃないですか。あるある。ひらがなで書くの？はい。ひらがなで書きました。へえ。さくちゃんだって緊張しないんでしょ？いやでもゴルフ以外ではします。え？はい。最高じゃん。今まで一番緊張した場面って何なんだろう？ゴルフで。なんだ。ももちゃんと練習ラウンドとか。火曜日とか。いや、今の冗談だ。絶対そんなわけない。そうですよ。それが一番緊張するわけないじゃん。何で緊張する？あれ自分の。あ、そう緊張しますね。それ一番緊張するよ。うん、何にピリついてるのかわかんない。うん、で結果そんなに怒ってなかったって。ごめんごめん。何で一番過去で一番緊張したの？過去で何ですかね。あでも初優勝の時のパット、うん、あれの18番ってこと？はい、グリーン上ですね。緊張した少し、はい、しました。でもそれが1番なんだ。はい、例えば3番としたらどうしようみたいな状況だったの、はい、そういうわけじゃない全然、はい、普通に2番でしたね、うん、これで勝てるんだと思ったらちょっと緊張した、ね、でその時まだ有観客でギャラリーも結構すごい入っていて、その中でなんかすごいギャラリーがやっぱいると緊張とかある？いやなんか普段と尋常じゃないぐらいいて、もう今までで一番多分その時初めてギャラリーがたくさんいた時だったので、で優勝の場面でっていうので、へえ、はい、前の日緊張で眠れないことがないね。じゃあね、それはないですね。すぐ寝ちゃう。はい、何も考えずに明日どうしようかなとかないなんないのか。そうですね。車でも寝ちゃう？車？あ、行く時のですか？行くとか帰りとか。あ、眠かったら寝ます。女子プロの人ってみんなでもそんな感じ？いや違うよ。そんなことないよ。全然違うよ。何を言ってるの？あなたは知らないだけだよ。とんでもない人ばっかりだよね。勘弁してくれよ。朝から鼻息ふんわふんわね。もうなんか俺は T 刺してるかも。パターのヘッド、シャフトとか。もう勘弁してよ。ね。緊張する人。そうなんですか。科学的に。科学的にってさ、ね、それは何？俺らをバカにしてんの？俺らが科学なんか統一さんね、何してるの？科学的に証明しろ。ね、そういう何小バカにするあれね。お前、覚えたの？何科学的にって、俺らがわかるわけないじゃん。雰囲気だよ。